梅シロップの方の梅はこのように竹串で穴を開けて、入れていってください。すごいいい香り。梅シロップつけ終わりました、こちらは冷暗所で保管し、毎日1回は揺すって1ヶ月半から、1ヶ月から1ヶ月半ほどは冷暗所で保存。その後は、砂糖が全部溶けた後に、こして冷蔵庫で保存となります。また1ヶ月半後、楽しみです。